りがとうございました。止まります。お降りの際はドアが開いてから席をお立ち願います。次は紅葉2丁目です。住宅リフォーム農会地区のことなら西区枝吉交差点すぐのリラックスホームへ。詳しくはホームページをご覧ください。小児運賃、割引運賃および1枚のカードで2人以上ご利用の際はカード投入前にお付けください。ありがとうございました。発車します。おつかまりください。次は堀割、あらゆる歯のご相談、歯の健康をサポート、あなたにワンちゃん猫ちゃんの健康管理のご相談、それを引き起こしています。全動物病院はこちらの便利です。電子券は運転士によくわかるようにお付けください。次は堀
わりました。発車します。おつかまりください。次は新宿の秋田駅です。このバスは少年小学校前には現在のコンセプトでお乗りください。このバスは11系学園都市駅前行きです。次は新宿の秋田ロード
ありがとうございました。ありがとうございました。発車します。おつかまりください。次は東田門、大学病院の舞高高校前、木工センター、桃山台、羊ヶ丘より三宮へ直通高速バスを好評運行中。デラックスシートで乗り換え不要。どうぞご利用ください。土曜日、日曜日は環境に優しいバスでお出かけください。便利なエコ定期券制度もございます。次は東多門です。
ン、スマートフォンの販売、買い取り、修理、サポートなら、あなたの街の IT ステーション、パソコン工房、神戸西店へはこちらが便利です。明石海峡大橋の雄大な眺めに向かって豪快に打ち込めるゴルフ練習場、三神戸ゴルフガーデン。全天候型人工芝コートでフットサルをエンジョイできる三神戸フットサルガーデンは前田門口バス停でお降りください。垂水警察署からのお知らせです。垂水区内でも振り込め詐欺の被害が続発しています。知らない電話に出てお金の話があったら要注意。慌てず家族や知人、垂水警察署にご相談ください。次は前田門口垂水消防署前です。次、止まります。お降りの際はドアが開いてから席をお立ち願います。バスの直前直後の横断は大変危険ですのでおやめください。ご乗車ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。発車します。おつかまりください。次は小塚山6丁目です。陸前空港のですね。
快適で便利な津本阿波池田方面高速バスはお乗り換えください。真似のできない本物の味、安心安全なハーブの使用。ご利用はキャンパススクエア内ケンタッキーフライドチキン神戸学園都市店へどうぞ。次は終点学園都市駅前です。学園都市駅前終点です。